食器を洗おうとしたら、止めようとする猫。水に触れちゃダメだと必死に止めてきます。すごく興奮した様子で飼い主の腕をぎゅっと抱きしめます。腕を抜こうとすると、強く止めてきます。絶対に離してくれません。実は野良猫出身の猫、野生では毛が濡れると体温が下がってしまい危険になるため、こうした行動をとるそうです。これからは食器洗い機を使う必要がありそうですね。